スペルという黒人連歌と言われたり、それからまたちょっとイザヤ確かにトスペルと言ったり、それからまたちょっと世界ちょっと変わってソウルとかそういうのもあったりしますけれども、黒人たちの作ったアメリカのいろんな虐げられた中でできてきた音楽ですね。いろんなメッセージがあったり、また信仰の世界のことも言われたりするんですが、私まあ、これは宗教違いますが、でもやっぱりいろんな形で共有できる喜びや悲しみ、でそれを乗り越えていく力っていうもののためにですね、歌を歌わせていただいております。私の、まあ、心の師匠としているマヘリア・ジャクソンっていう方ですね、厚生年金会館で直接聞かせていただいて、もう神経科学で体も結構5式ぐらいですね、もうプリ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 振って、もうびっくりしちゃったり、でも音声がすごくてですね、まあ、その方も歌った深い川、ディープリバーにちょっと模して、で、あとサム・クックという人が歌ったんですが、ノーバーティー・ノーズ・ドラム・ライブ・シーン、要するに誰も知らない私の悩みってね、私の悩みそんなに深くになかなか、まあ、共有したいですけれど、分かってもらえないときは結構皆さんもそういう思った時あると思うんですが、でもそれぞれ手を携えてシェアできる部分はシェアできると思いますので、励まし合っていこうぜっていうふうな思いでこの2曲を送らせていただきたいと思います。深い川と誰も知らない私の悩みをお送りしましょう。
なんですか。